とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日も、マイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、新しいユニーク装備、使っていきます。これですね。はい。トルバドゥール、です。見た目は結構好き。だけども、ステータスどうなんだろうね。このスキルは。負のステータス効果の、持続時間が 30% マイナス。で、正のステータス効果の持続時間 30% プラス。です。ついてるエンチャントはちょっと微妙なんで、今回はちょっとつけるのやめましょう。これがね、食べ物とかも持続時間がアップするのよ。パンは30秒だよね。これを着て食べると、39秒。40秒ぐらいずっと回復するんで、使えるよね。いいよね。で、もちろんこの普通のポーション、力のポーション30秒だけども、39秒か、40秒になるよね。39秒。これはなかなか使えるんじゃないかなと思うんだけどね。どうでしょう。まあ、とりあえず、行ってみるね。使い心地を確かめてみます。ここで。では、行きましょう。あー、危ない。一応、カバンで行こうかと思ったけども、これで行ってみるか。ね。あ、でも火力は全く漏れてないんだよな。あー、で、しかもそうか。クールダウンがないから、きついのか。クールダウンないからダメだ。とてもじゃないけどちょっと使っていきづらいな。いや、きついきついきつい。 OK、 力のポーション出た。あー、まあ維持はやりやすいね。あ、影化も結構長い、13秒。まあ3秒プラスでも結構いいよね。はいはいはい。あ、これちょっと待て。影化がさ、できるアーティファクトあったよね。あれ、どうだろう。確か、持続時間が長かったよね、あれ。26秒とか持つんじゃなかった？ちょっとあれ装備してみようか。ソウル確かね、すげえ使うけども、影化、どうだ？26.4 秒。あ、いいぞ。あ、わかった。影化して、エレメントのカバンなんてのは？どう？エレメントのカバンを影化したら、敵に気づかれることなく使っていけるでしょ？ね。あー、ちょっと、そうか。クールダウンが入ってない。クールダウンか。じゃ、この防具に、クールダウンが3入ってればめちゃくちゃ良くない？すごい使える気がする。いや、長えな。クールダウンなし長いな。まず影化するでしょ？いや、見当たらない。30、おお！すごい！30数秒間、全く見当たらない。で、カバンで倒したらソウルは入手できるんで。あ、これ、敵に全く見つかることなく、最後までいけるわ。あー、まあ、運次第。運次第っていうのもあるし、クールダウンが絶対欲しいね。うわー、もう、最悪。クールダウン絶対欲しい。おー、ほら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 。見つからないもん。これは強いぞ。全く見つかることなく、ダメージ受けずに、進んでいける。いいね。不滅のナイフ装備してれば、全然回復するし。え、余裕じゃない？これ。これはなかなか画期的な、ビルドだね。ほら。見つかってもすぐ影化すれば
全く問題ない。あ、でもね、やっぱりクールダウンだ。この装備に必要なのは。クールダウンが絶対的に必要。よっしゃ。まあ。ああダメだった。クールダウンショットで、まあ、なんとかなるんだけど。いや、やっぱり、クールダウンが欲しい。クールダウンショットだったら、バレちゃうからね。あ、なんか初撃だけ、バレなくする弓があったよね。ベールに包まれたやつだったっけ？あれとかだったら、良さそうね。でもほんと全く、敵に気づかれることなく、どんどん進めるって、これ素晴らしいね。素晴らしい。え、ボスはどうなの？ボス、え、ボスには見つかるよね。どうだ？ああ、もう、こんなダメージいかない。あ、え、ボス、あ、ボスにも見つかってない。あ、でもボスには良くないね。だってソウルがたまらないから、よろしくない。あ、ちょっとこれどうしよう。ちょっと待って。どうしようもないな。あぶねえ！どうしようもない。あ、装備変えよう。ちょっと待って。雑魚敵呼んで。オッケー。で、これでソウル、だいぶ入手できたでしょ。まだか。もう本当にこれ、だいぶソウル使うな。回復するかと思いきや、そんなすぐには回復してくれない。いやー、これ結構きつい。よし、オッケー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 。ちょっとザコどんどん呼んで。うわ、ぶね。あー、もう装備変えてこよう。うん、装備変えよう。ちょっときついわ。スポンジストライカーどこだ？スポンジストライカーでちょっとワンパンしましょう。あー。いやいや、面白いやり方だったとは思うよ。うん。ただ、エンチャントだね。うん。エンチャが、黄金スキルで、まあ、黄金スキルじゃなくてもいいけど、クールダウンが、二つはついてて欲しいな。二つ。じゃないと、エレメントのカバンの10秒クールダウンが長すぎる。長い。二つついてれば、何秒くらいなんだ？あー、わかんないや。わかんないや。多分、4秒くらいになると思うから、それでようやく使えるようになると思う。でも、この防具はなかなか面白いと思います。新装備、トルバドゥールですね。はい、やってみてください。では、またやっていくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。